東京史上最強に、そして最高に素晴らしい夜へようこそ。細かいことは抜きにしてヤバいのが聞きたいって耳がうついてるぜ。みんなもそうだろ？オッケー、それならこいつに任せな。マリサ切りサーメンぶちかまサバゲンスクリーム。右手にマイクコーランドラップを観客にボッツアップ。右手にメディア消えるマンスバンでボーランジャーシャマスター。現像上絶好と死んだ場所、切りたいマリサクリーンダクション。